皆様こんにちは。ペットリフォームのセラフ榎本です。当社はマイズーブランドのキャットステップの施工を行っておりますが、この度キャットステップ本体の販売も開始する運びとなりました。施工とセットで購入していただくと、これまでよりお得にキャットステップを取り付けることができます。安心安全に責任を持って施工し、猫ちゃんが喜ぶ空間づくりをお手伝いいたします。マイズーの購入・施工はセラフ榎本にご用命いただきますよう、何卒よろしくお願い申し上げます。